去年、静岡県で保育士が子どもの両足を持って宙づりにするなど、全国の保育の現場で暴行や虐待が相次ぎました。こうした事態を受け、国が沖縄を含む全国を対象に実態調査を行ったところ、子どもに悪影響を及ぼすとされる不適切保育は県内でも確認されました。この背景に何があるのか取材しました。横田記者のリポートです。園外活動時に園児の置き去りがあった。先生が保育中にスマホを見ていて、子どもたちを見ていない。これは先月、沖縄テレビが情報公開制度を利用して県から入手した報告書です。保育士が園児を暴行虐待する事件が相次いだことを受け、子ども家庭庁は実態調査を実施し、県が市町村を通じて保育所や子ども園に聞き取りを行いました。国は不適切保育について、子ども一人一人の人格を尊重しないような関わり、物事の強要、脅迫的な言葉かけ、罰を与える乱暴な関わり、子ども一人一人の育ちや家庭環境への配慮に欠ける関わり、差別的な関わりの5つに分類しました。その結果、県内では保育所で14件、認定こども園や認可外保育所で26件の合わせて40件が不適切な保育に該当するとされました。保育が専門の沖縄女子短期大学の平田美希教授は、この背景に保育士の職場環境があると指摘します。適正な職場の、職員の配置、職員の体制で、これはですね、適切でない保育を誘発する、状況が生じているのかということではあるんですけれども、県内では192の施設で合わせて1680の保育士が不足していると県の調査で分かりました。平田教授は、深刻な人材不足によって保育士が心身ともに疲弊していることや、子どもを理解するための研修の機会が減っていることなど、複雑な要素が絡んでいると見ています。子どもの人権とか人格尊重とか、その観点に照らして、どのような子どもへの関わり方が適切なのかっていうところへの十分な理解がなかなか理解する機会が少なかった。また、昨今の新型コロナも保育現場の環境に大きな影響をもたらしていると指摘します。当事者もコロナに感染したり、もう突発的な人員不足っていうのは日々起こってきてたわけですよね。対話とかそういうものがかなり少なくなって、それぞれに必死な思いでそれぞれの一人一人の保育者に任せられてしまっていた。保育業界の団体もこの現状に危機感を感じています。県私立保育園連盟の上原東会長です。研修もしたいんだけど研修時間がないので、残業というか、もう自分で時間作って研修するというような形になってますので、なかなか保育士がもうゆとりがない状況で、こう保育がされているということが、この不適切保育につながるんじゃないかなというふうに感じています。深刻な人材不足を解消するため県も支援を行っています。2015年度からは保育士の待遇の向上を目的に、正規雇用をした場合に補助を出す支援を実施、さらに産休や年休が取得しやすいように代替保育士を配置する事業や、県外から来た保育士に支援金を給付する誘致事業にも取り組んでいます。一方、現場が求めるニーズと乖離があるのも事実です。正規雇用に補助金を出す支援は、前年と比較して正規職員の数が増えていない場合、補助の対象にならないという条件があります。非正規を、正規に、転用した場合には補助ということで考えてはいますけれども、でも前の、いる
配置より多く配置してないとこれは該当しないとかいろいろあるもんで、この補助ももらいづらいというか申請しづらいところもあるのかなというのを感じています。県によりますと、産休や年休のための代替保育所の配置事業はおおむね計画通りに実施されていますが、県外からの誘致事業や正規職員の支援事業はいずれも計画を下回る結果となりました。コロナ禍に市町村の行政もすごく尽力はしつつも多分、このなんていうんですかね、ジレンマ、やはりそのこういうことをやりたいけれどもっていうところに制約がかかったり、交流や、情報交換、そのチェックをしたかったけれどもできなかった。より良い保育環境を構築して子どもたちが安心安全で過ごすために、平田教授は今こそ保育現場と行政が意見交換を重ねて相互理解をより深める必要があると指摘します。これまでになかった枠組み仕組みを作って保育という質を考えるところに焦点化して、社会全体で保育を見守る、保育を分かる、で保育を分かる場を作る、そういうことがとても大事になってくるのかなと思います。子どもたちの権利がしっかりと守られるように社会全体で見守っていくための取り組みが求められます。子どもたちの安心安全を守り、命を預かる専門性の高い保育の現場だからこそ、ゆとりがあり働きやすい環境づくりが必要だと感じます。現場の保育士の多くは人手が不足している中でも責任感を持って保育に当たっていると思います。今回確認された40件の不適切保育を今後ゼロにして保育の質を上げるためにも、現場の皆さんの声をしっかりと聞いた上での再発防止策が求められます。